ふん。時は満ちた。奇妙をきてレッツモンタージュであと抵抗はそてまって私らでミッション開始背中そっくり喉はカラカラ武者ぶるいでしょ山間当たる気がした予感心はもうハザードランプ点滅やばさに捨てり7つの不思議聞き迫る